今日は銀行の昼休みについてです。支店の窓口を正午頃に訪れるとシャッターが閉まっているケースが増えています。コロナ禍のこの2年で急速に広がっているんです。ただその背景を探ると思わぬ別の理由も見えてきました。今窓口の入り口にシャッターが降りてきました。まだ営業中のはずなんですが、窓口のシャッターが完全に閉まりました。時計を見ますとお昼の12時3分。窓口業務はこれからお昼休みに入ります。新型コロナをきっかけに銀行の窓口で昼休みが広がっています。銀行によって午前11時半から1時間、もしくは正午から1時間窓口での対応を休止しています。利用する人たちは1ヶ月前くらいですかね。銀行に来て初めて知りました。タイミング的にその時間帯に行きたいのでちょっと不便ではあります。最初知った時ってお気持ちどうでしたか？ちょっとびっくりしました。なんで休みなんだろうみたいな。窓口月 1,2 回なんか支払いが遅れちゃった時とか。窓口がお昼休みになってるってことはご存知ですか？いや知らない、あんまり行かないから。私の場合だったらほとんど行かないからね、構わない、ね、知らない人も意外と多い銀行窓口の昼休み。知っている人からは最初は驚いたという声も。そこで今日の特捜級チームは銀行窓口の昼休み、なぜ広がる？果たしてどれくらいの店舗が昼休みを取っているのでしょう。福岡銀行では167店のうち148店と9割に迫ります。西日本シティ銀行でも172店のうち137店に達し、7月にはさらに9店舗増えます。8割9割の店舗が昼休みを導入しているこの状況、実はこうした動きは一昨年からなのだそうです。2年で広がった銀行の昼休み、そこには驚きの理由が。銀行の店舗の中でシャッターが降りていきます。時間はまだ11時半を過ぎたところです。福岡の大手地銀では西日本シティ銀行がコロナが広がった一昨年4月に東京で昼休業を導入。去年秋に福岡県内で一気に広げました。福岡銀行も一昨年の5月を皮切りに去年春に増やしました。多くの銀行がコロナをきっかけに昼休みの時間帯に窓口業務の休止に踏み切っているのです。理由の一つは営業時間を短くすることによる店舗での感染拡大の防止。もう一つは従業員が感染した場合を想定し、少人数で店舗を営業できるようにするためです。とはいえ今や市役所などでも市民サービスのため昼休み時間帯や夜に窓口を開けています。銀行の窓口だけが逆行しているようにも見えます。しかし専門家は銀行のこの流れは続くという見方をしているのです。昼休みを、そういう形で利用してなるべくコストを下げたいという、その一環としてはこれから広がると思いますね。さらに銀行が効率的な運営に力を入れる背景をこう指摘します。実際はやっぱり来店客数がだいぶ減ってるんだろうと思うんですね。銀行からはこの10年で来店客は4割減ったという声が聞こえてきます。人口が減ってきてるということが一つと、もう一つはその ATM とかそのオンラインで取引をするという形のものが増えていると思うんですね。利用者から見てもその実感はあるようです。
結婚式で出るんで、あの ATM で現金を出して上に両替に行ってきました。窓口って普段どのぐらい使うんですか？いや、ほとんど使わないです。行くとやっぱり待ったりとかしないとダメだから、あのそのこと考えるとオンラインで済ました方が楽ちんですよね。銀行の昼休みはコロナを契機に一気に広がりましたが、そもそもは2016年に金融庁が営業時間の変更を認めた経緯がありました。銀行などから過疎地や中山間地域の店舗の存続のため営業時間を弾力化したいとの要望があったことがきっかけです。九州では肥後銀行や佐賀銀行がコロナ前の2018年頃に先駆けて導入。佐賀銀行は佐賀県内の小規模な出張所の4つで始め、徐々に福岡などへも拡大してきました。来月には佐賀県内の支店にも広げます。まあ、ちょっとまだ多いというふうに、まあ、企業側は考えている可能性は非常に高いですね。企業が減ってきて活躍の機会が少なくなってきていると。銀行窓口の昼休みが広がっている根底には利用者の変化と支店の営業を見直したいという銀行の思惑がありました。そこをコロナが一気に後押ししたようです。ちょっと結局やはり、まあのまあ、コロナだったと思うんですけども、今後もその店舗を閉めたり昼休みをもっといろんな店舗を取り入れようという動きは必ず広がっていくと思いますね。私はコロナ禍で一度も銀行の窓口に行っていないので、ここまで浸透しているっていうのを昼休みがですね知らなかったんですけども、池田さんはどうですか？私も韓国に3年いたんで気づきませんでした。あ、そうですか。この現状を見てどう思われます？今多くの人がネットバンク今使ってるって方いらっしゃいましたけども、はい、まあ、来店客というのが少なくなってるんでしょう、うん。まあ、ただ気になるのは、私帰国直後に、確定申告に必要な住宅ローンの残高を、うん、紙で、もらうために銀行の窓口に行ったんですが、はい、高齢の方が窓口に来られて、うん、ATM の送金の仕方がわからないので教えてくださいというお尋ねをされてたんですが、はい、行員3人ぐらいいらっしゃったんですけど、ATM の横の電話で問い合わせをコールセンターにしてくださいと、うん、ちょっと冷たい対応だなという感じがした。うん、銀行の窓口対応も変わってきていると、行員の知人に聞いてもですね、もう窓口利用って高齢者がほとんどで、相続とかいわゆる事業承継とかコンサル業務の相談が非常に多いという話もしていました。で、VTR にも出てきたように窓口利用も全体的に減っているという話、中島さんありましたね。はい、そうなんです。私も、まあ、結婚式の時にピン札が必要だなという時ぐらいしか窓口は使わないんですけど、うん、全国銀行協会によりますと、すべての時間で銀行窓口の利用状況を調べたところ、2016年は 11% の人が利用していないと答えていたのに対し、去年は利用していない人が 24% とおよそ4分の1にまで増えていたんです。まあ、専門家に話を聞いても、店舗数これからまだまだ2030年にかけて、15年ほどかけてこれからその2割ぐらい減るという予想もありますけど、この動きについて池田さんどう思われますか？利用客利用者が減る中で、まあ、合理化が必要だということなんでしょう。で、銀行はその低金利の時代が続いてまして、利益を上げにくい状況の中で、まあ、難しい判断なんですかね。岸田政権も貯蓄から投資へ、はい、というような方針を掲げてまして、銀行にとってはさらに厳しい経営の状況になる可能性がある中での、うん、まあ、こういうサービスの縮小なのかなというふうに思います。対人対人サービスもこう維持しにくいような状況、経営の効率化というのももちろんあると思うんですけど、その中でその銀行経営に求められることを、今後どんなことが大切になってきますか？はい、合理化と目配り、まあ、こういったことが必要になってくるかと思います。合理化は預金者のプラスにもなる面がありますから、はい、新たなサービスが広がっていくのであればいいんだと思います。ただ、うん、高齢者の目配り、まあ、先ほど言いましたけど、はい、こういったそのオンラインの対応に
こう不得手な方なんかの目配りっていうようなことをしていくのが大事かなと。で、高齢者っていうのはその日本の金融資産の多くを保有しているっていう大事なお客さんでもあります。こういった人たちは日本の経済の基礎を支えている人でもありますから、まあ置き去りにしないようなサービスと合理化のバランス、目配りっていうのが必要かなというふうに思います。そうですね、まあ、確かに合理化していくのはいいんですけど、デジタルに例えば弱い人たちをどう支援していくのか、このあたり そのバランスっていうのは確かにおっしゃるように重要だなというふうに感じます。ここまで特捜9チームでした。